逆転裁判、蘇る逆転、第4話、逆転、そしてさよなら、続きをやっていきます。前回、法廷にて、さゆりさんが、キキを救ってくれたんだよ。で、裁判官が、小屋の親父呼んでこいと、もう一回ね。で、そこからやっていきます。すぐに呼んできなさいの、すぐにですね。あ、来た来た。いたわ、いたわ。商人、あなたの名前を聞かせていただきたい。はい、はいね、孝太郎なのかどうか。もう証拠はね、あるからね。さゆりさんという、さゆりという名前が、まず、はいね、孝太郎の、元婚約者、恋人の、名前で、まあ、事件後、DL6 号事件の後に自殺と。法廷記録見た方がいいな。説明ベタだからな。これですな。これね、この際、違う、これだ。逮捕された婚約者の松下さゆりが自殺している。これが、はいね、孝太郎ね。で、はい。そんなもんだな。あと、これがね、さゆりさんが金庫の番号1228と言ってたのが、この日付と一緒だったという2つの関連性から、こいつが怪しいと。裁判官も踏んでくれたので、もう一度、ちゃんと名前を聞かせろと。なんでだ。待ちたまえ。この証人は、ちょっと、おませろ。まあいいですよ。あ、おやすさん。おやすさん、正気に戻ったか？もうこっからは寝ないだろ。は。あ、すっとしたぞ。すっとしたぞ、こいつ。こいつはすっとしたな。急にな。それ、ひげも実はつけひげなんじゃん、それ。顎んとことか全部。私は目的を果たした。それで十分です。なるほどくん、なんだか雰囲気が全然違うよ。だな。あれが彼の本当の姿だったんだよ。世間から身を隠すために彼はずっと、15年間芝居を続けていたんだ。かわいそうだな、それはそれでな。で、この人がでも真犯人なのかどうか、その、まあ、係官だったんだけど、どうなんだろうな、そこは。証人、改めて伺いましょう。あなたの名前は？あー、ハイネケンだった。やっぱこいつハイネケンだったじゃん。アイネ・コウタロウと申します。15年前までこの法廷で係官を務めておりました。そりゃざわつくだろう。そりゃな。静粛に静粛に。はいね、孝太郎、あなただったんですか。生倉弁護士を殺害してその罪をミツルギレージに着せようとした。あ、それについてもそうです。渡すがって言えば、もう解決すんだけどな。あ！解決して、モーター。やん。ハイネケン？ハイネケン意外にあっさりやな。その通り、すべて私がやりました。ああ、そう。15年前の事件で、私は被告席に立たされました。生倉弁護士は私の精神状態を問題にしました。無罪になるためだと生倉に説得されて、私は心神喪失の芝居をする羽目になりました。やっぱりそうだったが、私は無実だったのに彼は信じようとはしなかった。あ、でも DL6 号事件につ、事件の件については無実だったんだ。本当に。はぁ、あ、はぁはぁはぁ。無罪にはならなかった、ん？無罪にはなったものの、私は全てを失っていました。そうだよな、その後婚約者も自殺しちゃったんだもんね。仕事も婚約者も社会的な立場も何もかも。それから15年経った今年になって、私のもとに一通の封筒とピストルが届いたのです。
それには今回の計画が細かく書かれていました。いや、この手紙カルマに取られたんだな。これカルマが書いて送った手紙だもんね。私の人生を破滅させた人物に復讐する計画。差出人が誰なのか、そんなことは問題ではなかった。15年経った今になってやっとチャンスを得たのです。生倉幸男と三剣霊児に復讐できるチャンスを。もう思い残すことはありません。ちょっと待ってください。三剣賢治に対する復讐？それは一体どういう意味なのですか？三剣信が殺されてしまっ、あれか、霊媒した時に、その三剣信が、まあ、ちょっと待って、整理するぞ。迷いちゃんのお母さんが霊媒して、三剣信を降臨させました。で、その時に犯人が、犯人は、ハイネ光太郎だって言ったんだよね。その、霊媒したときに。三剣信、つまり三剣の父が、そう言ったから俺はこうなったってことで、その息子を恨んでいたっていうことなんじゃないか？それは私の口から言うべきことではありません。わーっていうことは、これはもうあれなんだ。ハイネケンの恨みというよりは、もうカルマの恨みを晴らしたみたいなこともある？だよね。違うかな。三剣霊児本人に聞いてください。とにかく生倉弁護士、あー読ませろ。今もちょっとあれだぞ。早いぞ。消えんのが。カルマケンジ。ハイネ光太郎は緊急逮捕した。自白の内容におそらく間違いはないだろう。ということは三剣霊児被告は無罪だろう。この件に関しては、これで DL65 事件をこいつは出したいのか。はははは、ふむ、わかりました。では被告人、証人席についてください。あーみちゃん、まだいくつもの謎が残っています。しかしとりあえずあなたの容疑は晴れました。生倉弁護士殺害事件について判決を下したいと思います。異議はありませんね。おかしい。そうだね。だから結局この事件はどうでもいいんだよ。 DL65 事件につなげたいだけであって、この事件っていうのは序章に過ぎないわけだ、カルマにとってはきっとな。なぜカルマ検事は何も言わないんだ。では三剣霊児に対する判決を言い渡しましょう。無罪。だから誰がこれやってんの？誰がこの紙吹雪担当？誰紙吹雪担当？係官か？係官がやってんのか？でもこれ閉店なるか、ちゃんと。では本日はこれにて閉廷。ああ、閉廷したわ。閉廷したわ。ああ、だろうなと思ったんだよな。今の異議は一体どなたが？カルマじゃない。声が違ったよね。誰だ？またやはりか？やっぱりでおなじみのやはりか？やっぱりやはり。ということは、まさか。誰だ？糸の子刑事？やはり？あと誰いたっけ？み？あ、もしかしたら三剣本人か。うわぁ、自分の罪をここでちゃんと言いたいみたいなこと？これみっちゃんだな。だから今日時効になってしまうから、自分がやりましたってことをここで言って、自分の荷を下ろしたいみたいな感じ。これみって言ったらもうみっちゃんじゃん。あー、みつるぎー。
お前、お前さ、まあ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 、でもここで全部解決しないと、まあ、三剣のこの先にも関わるか。いやー、ちょっとなー。そうか。裁判長、ただいまの判決に異議を申し立てる。はあ、どういうことですか？私は無罪なんではない。聞いての通り、ハイネ光太郎は復讐のため殺人の罪を犯した。何のための復讐だったのか。それは奈良田くん、三剣検事、自分が犯人だって言おうとしてるよ。 DL6 号事件の真犯人は自分だったって。お父さんを死なせちゃったのは自分だって。まずい、どうする。いや、ここね、多分ね、異議を申し立てたところで三剣はそんなの聞かないと思うんだよね。もうこうなったらちょっとなるほどの気持ちを尊重して三剣に任せよう。三剣を信じよう。うん、三剣に託そう。ここは三剣、苦しみ抜いた末の結論だろう。うん、お前を信じるよ。お前に何があっても俺はお前のそばにいるよ僕には邪魔できない。うん、なんか邪魔しない方がいい気がすんな。ここは奈良田くん、いいの？仕方がないよ。これはあいつの問題なんだ。うん、男はそういう決断をしなきゃいけない時があるよ。この15年間、私はある夢に苦しみ続けてきた。ただの夢だ、そう自分に言い聞かせてきた。しかしそれは夢ではなかった。ハイネ光太郎は犯人ではなかった。それはあなたの父上が亡くなった事件のことですか？撃たれた距離から考えて父は自殺でもなかった。そう、すべては明白だった。犯人は、あの事件の犯人はこの私自身だったのだ。裁判長、私はここに罪を告白する。まさに今日時効となる DL6 号事件について、犯人はこの私なのだ。お前、私なのだって言いながらどこ指さしてる？ねえねえ、私なのだって言いながら誰か指さしてない？それ、その先に誰かいない？ねえ、大丈夫？この私だって言ったら自分に指向けた方がいいんじゃない？その指をどうせ出すならな。それざわつくわな。どこ指さしてんだよっつってざわついてんだよ、これな。静粛に、静粛に。恐るべき事態が発生しました。無罪になった被告人が全く別の罪を告白している。しかもその事件は本日が時効なのです。一体どうすべきか。ふん、決まっておる。この場で暴いてし、裁いてしまうのだよ。これがしたかったんだろう、カルマは。結局最終的にっていうか、最終花からこれがしたかったんじゃない？だからハイネを巻き込んだってだけの話でしょ。この男の15年前の散財をな。ここで5分間の休憩を取りたいと思います。その間に私たちが取るべき道を決定したいと思います。では休憩に入ります。12月28日午後2時24分地方裁判所被告人第2控え室。おいおい、三剣、本当にすまない。なるほど、君の努力を無駄にしてしまって。はい、トノコさんもな。でもな、三剣がこう決意したことだからな。三剣検事、自分にはまだ信じられないっす。まさかあなたがお父さんを。私だって信じたくはないさ。しかし事実だ。私は罰を受けなければならない。いかなる理由があっても殺人は殺人なのだ。なんてこったっす。どうした？奈良田くん、
何してるの？ん？ああ。法廷記録の内容をもう一度チェックしてるんだよ。これから証明しなければならないからね。証明するって何を？決まってるだろ。三剣霊司の無実だよ。ああ。何を言ってるっす。三剣賢治は認めてるっすよ。でも思い込んでるってこともあるよ。その自分の罪を。だから夢を見て思い込んじゃってそうだったんだって思っちゃうことってあるって言うじゃん人間。悪いけど三剣、僕は信じてないんだお前の悪夢なんて。なんだと？悪夢は所詮悪夢だよ。現実じゃない。うん、そうだよ。現実に起こったことはこの法廷記録が知っている。とにかく本当の勝負はこれからさ。僕には証明できるはずだ。君の無実をね。なるほど。もう証明してやっぞ。おい、お前の無実を証明してやっぞ。だから法廷記録見せろ。おい、ちょっと進むな。12月28日午後2時30分法地方裁判所第3法廷。休憩終わったな。では審理を再開しましょう。ちょっとその前に法廷記録一回見よう。法廷記録を見るとはいえだ。とはいえ見るもの。これはもう関係ないでしょ。多分ここらだよね。詳細。詳細、まあ父が倒れてます。で、まあ、銃弾が撃たれてます。はあ。で、まあ、これと、待てよ。あと、これしかないね。現場は地方裁判所エレベーター内に、2001年12月28日、発見時、エレベーター内は極度の酸欠状態だった。現場付近からは一切手がかりは発見されず、三剣真35歳弁護士、敗訴した帰りに、0時9歳とともにエレベーター内に閉じ込められた。心臓から発見された一発の弾丸によって死亡。ちなみに凶器は2発撃たれている。一発の弾丸によって死亡したけど2発撃たれている。だから多分一発はあのエレベーターの窓を割ったあの一発ってことかな。あとは本人に一発当たってる。でもあのさ、ちょっと待って、あのさ、エレベーターのあれはどっちから、中から撃ったのか外から撃ったのかとかもあるよね。で、これはもう、はいね、孝太郎か。エレベーターに閉じ込められた法廷係官、極度の酸欠状態で記憶を失う。逮捕された直後、婚約者のさゆりが自殺。一応復讐はできたな。復讐はできました。じゃあ再開しましょう。いいか裁判長、三剣霊司は自らの罪を認めている。まず彼の証言を聞こう。そして無駄だと思うが弁護士が尋問をする。 DL65 事件は今日で時効が成立してしまう。変則的だがこういう手順で審理を進めたい。なるほど。弁護人、異議はありますか？異議なし、ありません。それで結構です。カルマ、こうなることを最初から計算していたのか？いや、そうだろう。わかりました。では、三剣霊司、証人台についてください。お前は証言すんのか？証人、名前と職業は？三剣霊司、検事をしている。今から15年前、証人は、父親である三剣真を誤って死なせてしまった。間違いないか？間違いない。ではその時のことを証言してもらおう。昨日三剣の話を聞いていて、一つだけ納得できなかった点があった。そこを追求していくしかないだろうな。お願い。お願い。もう、思いを届けだな。迷いの思いを届け。DL65 事件実況。私はその日、父親の法廷を見るため裁判所へ行った。
その帰り、地震によって私たちはエレベーター内に閉じ込められた。以上？あ、ビックシャ。あ、ね。父とハイネは次第に落ち着きをなくして争い始めた。その時、私の足元に何か重いものが当たった。私はそれをハイネに投げつけた。争いを止めようと思ったのだ。次の瞬間、一発の銃声、そして悲鳴が聞こえた。ものすごい悲鳴だった。今でも忘れられない。それが全てだ。投げつけただけで銃弾って発砲するもんかね。絶対発砲しないと思うんだよな。うむ、だから投げつけたやつを多分ハイネが撃ったか、それかまた別人物。そう、あの穴が気になるね、エレベーターの窓の。証人はこれまでその記憶を夢だと思っていたのですね。私たちは5時間エレベーターに閉じ込められていた。エレベーターの中は酸欠状態になり、私はその時の記憶を失ったのだ。ふん、ハイネと同じ症状を主張するわけか。わかりました。では、なるほど君、尋問をお願いします。はい。DL65 事件自供の尋問開始。私はその日、父親の法廷を見るため裁判所へ行った。揺さぶってこう。その日、お父さんはどんな事件を？よく覚えていない。覚えているのは二つ。父が負けたことと、カルマケンジが相手だったことだ。相手がカルマ。あーはーはーはー。そうだね。そうだったね。だけど、一応カルマは勝ったんだよね。だけど、その穴をつつかれて、みたいな過去があるんだよね。傷をつけられたはつけられたんだよね。三剣心に。カルマケンジ、あなたが扱った事件でしたか。15年前のことだ。細かいことは覚えておらぬ。確か、三剣の父親に不正を指摘されたんだっけ。そうだよね。その帰り、地震によって、これ地震によって私たちはエレベーター内に閉じ込められた。でも計画的犯行で殺すんだったら、地震が起こるのはおかしいもんね。やっぱ事故なんかな。ちょっと揺さぶります。閉じ込められたのは君も含めて3人だったな。そうだ、私と父とハイネ係官。最初はどうということもなかったが、数時間待っても助けは来なかった。父とハイネは次第の地球をなくし争い始めた。その時君はどうした？私は当時9歳の子供だった。何もできるはずがない。怖くて隅っこで震えていた。しかし、重いものが当たった。それは何だった？ピストルだ。おそらくハイネ係官のものだったのだろう。ホルスターから落ちたとき、安全装置が外れたのだ。証人はそれを拾った。そして、どうしたか？私はそれをハイネに投げつけた。争いを止めようと思ったのだ。君はそれをピストルだと知っていたのか？なんとなくわかっていた。どんなに危険なものなのか。しかし、酸素は薄く、私はパニックに陥っていた。とにかく貴様はピストルをハイネに向かって投げたのだな。夢中だった。次の瞬間、一発の銃声、そして悲鳴が聞こえた。一発の銃声だけだよね。その後もう一発なかったのかな。ちょっと一回揺さぶろう。銃声は一発だけだった？ああ。あれを投げつけた後、私は気を失ってしまったらしい。あれ以来、頭の中にいつもこだましてるのだ。一発の銃声と恐ろしい悲鳴が。
な。なんで一発なんだろう。二発撃たれてたって法廷記録には書いてあるよね。あ、ちょっと待って。銃弾は、心臓から線条痕ははっきり残っている。これのさ、これね、の最後のとこね、一応死亡したのは一発の弾丸によって死亡はしてるけど、ちなみに凶器は2発撃たれているって書いてあるね。ここすげえ気になるんだよな。悲鳴？ものすごい悲鳴だった。今でも忘れられない。この悲鳴は父のものかわ。今でも？そうだ。はっきり耳に残っている。おそらく一生消えることはないだろう。やはり、証拠と矛盾している部分がある。それが一体何を意味するかはわからない。とにかくそこを追求するしかないな。っていうことはやっぱ一発の時だ。あの一発っていうところじゃない？どこだっけ？ここじゃないな。これ、これ。ここで、じゃあ突きつけるのか。もうこれしかもう証拠品がない。これか写真か、これ。だけど、まあこれだよね。ちょっとこれを突きつけてみる。突きつける。銃声は一発だったんだな。それは間違いない。エレベーターの中に響いたあの音、そして悲鳴。それを聞いた私は気が遠くなって、そのまま救助されるまで気を失ってしまったのだ。なるほど。それはおかしい。もう一度この資料を見てください。被告人の矛盾と明らかに、あ、被告人の証言と明らかに矛盾している。おいギャリってた。あ、気もせずまたそのファイルを持ち出してきたか。我が輩は認めないぞ。ページを示さん限りはな。ページ示せますよ。ページ示せますよ。示せるし。ページ示せるし。被害者のデータの部分だし。さっき見たし、確認したし。資料の被害者データを見てください。ここにはっきり書かれています。凶器は2発撃たれていると。三つるぎ霊司は銃声を1発しか聞いていない。しかし現実に凶器のピストルは2発撃たれているのです。1発は三つるぎがピストルを投げたことによる暴発。もう1発。そうそうだね。するともう一発は一体誰が撃ったのか。そうだよ、二発撃たれてんだから。ふむ。すると二発目を撃った人物が他にいたということですか。なんでだよ、なんでだよ。はい番長、忘れてはいないだろうが、この事件は15年前に起こった。証拠も古い。ピストルは確かに2発撃たれている。しかし、その2発目がいつ撃たれたのか？もしかしたら、事件の前日に撃たれたのかもしれない。そう来るか。2発目の発砲が事件と関係があるという証拠はないのだ。なんだと？ふむ、なるほど。確かにそうですね。なるほど、くん。どうですか？凶器のピストルは確かに2発撃たれています。そしてそのうちの1発は当時少年だった被告人が撃った。ではもう1発が事件の際に撃たれたという証拠はありますか？事件の際に撃たれたという証拠。ああ、事件の前、際に撃たれたという証拠。あ、これは違うね。これは違う。間違えた。こっちだよね。証拠。これが証拠になるのかな。三つ剣神の心臓から出来された弾丸、線条痕はっきり残っている。これかな。これさ。だから、一発はあっちの窓の方で、二
もう一発がってことだよね。この人、あの三剣心に当たってて、これだ。証拠ある、証拠あるぞ、証拠あるぞ、証拠ある、証拠はありますが、時間もちょっとあれなので、そう、今回はこの辺にして、次回ここからやっていきたいと思います。多分これあるな、これ写真でいい気がすんな。ご視聴ありがとうございました。次回お楽しみに。ゲームが上手になりたいな、もっとみんなに褒めてもらいたいから、コントローラーを握る、でもいつもお母さんは似ていてばかりで俺を